前回に溶かしちゃったんで直してきちゃいましたね。今日の牛すじは1キロになりますね。あちゃおあちゃ。風がやばい。モグラやったっけうちモグラ買っとったっけな。この橋が狭いとか言っとった。狭っ、ほんまに狭いよ。これ本気でこれ。釣りしてますね。羨ましい。はい、もうサイトの方決まりましたね。もうついてね、もう雨降ってます。いつもながらの雨ですね。仕方がないけど、やっぱね雨ばっかりは嫌だな、ほんま。ということで今からカッパに着替えたいと思いますね。カッパ卒業したいよ。カッパ卒業したいよ。最強寒波がねもう来てますからね。来て、これはおかしいな。テケテテケテケテケテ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 テ。さあ復活したバンドックちゃんになりますよ。いでよバンドック。修理してきたんで、こいつなるべくこっちをパップしたくないでな。よし、オッケー。よっしゃ、2つ目を当てれましたね。いい感じや。よし、思った。よっしゃ、もう早速ね火の方つけていきますね。おお、
さあ肉まんの方入れちゃいますよ。もう3個入れちゃいますね。いっちゃおういっちゃおう。よっしゃ。オープン。おー、うまさ。あっちちち、あっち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 。おー、めちゃくちゃ美味しそうです。火を止めましょう。まず火を止めて食べていきます。さあ食べて、あっち熱いっていうかめちゃくちゃあっち、ここあちゃ、この感じはね551と似てもう似つかない感じですね。この生地的な感じはコンビニの肉まんに近いかもしれません。でも中身はね違いますよ。よっしゃ。あー、熱い熱い。あー、うまそう。それではいただいてきますね。いただきます。あー、うん、これはこれで美味しいですね。あー、少し551さんにね近いですね。551の蓬莱に。さあ2個目いっちゃいますね。匂いにつられてね、ゆうちゃんもいっちゃいましたね。ダメですよ、玉ねぎ入ってるでござる。うまっ。こちらバンドクさんの2ポールテントね、前回に溶かしちゃったんで直してきちゃいましたね。これパッチみたいなの貼ってるんですよね。このねパッチがねめちゃくちゃ大判で売ってるんですけど、それを切り取って貼ってきました。この角がね立つとそこから剥がれるのでちゃんと R をつけてますね。 R の部分からは剥がれにくいらしいです。前もねルクセのテントの時に穴がいっぱい開いちゃったんでこのパッチ使って直したんですけど全然剥がれなかったんで良かったですね。別にねゴムのりとかねそういうのつけなくてもこのちゃんとテープなんで、このテープのねこの接着力意外と強いんですよね。これありがたいわ。ちゃんと接着剤みたいなのを塗ってね両面に塗って乾かして貼り付けようと思ったんですけど、これでいけるの楽ちんですよ。一応接着剤がね効くように貼るときはドライヤーで温めてますね。はい、もうね日もだいぶ暮れました。ということでいつも恒例の晩ご飯です。の時間ですね。今日の晩ご飯はねこちら牛すじを使ったぼっかけになりますね。私ねぼっかけ大好きなんですよ。子供の頃からぼっかけ大好きです。そういえばね今日はストーブを使って料理の方を作っていきたいと思いますね。楽ちんでいいですよ。煮込むならストーブ。よっしゃ。こちらさっきまでねずっとストーブの上に乗っけてましたね。
よいしょ。ちょっとだけね牛すじの方入ってます。ちなみにね、この牛すじはもうボイル1回されてますね。もうアクも取れてます。入れていきましょう。今日の牛すじは1キロになりますね。牛すじ1キロも買う人そうそういませんよね。でもね、これ美味しいんすよ。本当にご飯が進みますね。ぼっかけ丼もね、よく食べてました。美味しいのよ、ぼっかけ。ぼっかけをね、お好み焼きに入れても美味しいですよ。これ牛すじを。早く食べたいです。想像しただけでたまらんわ。まずはお酒の方を入れていきますね。お酒を1杯1杯目分量そしてみりんと醤油ですね。みりんと醤油の方を入れていきます。ドリア醤油もうちょっと入れとこう。醤油ね。これ最終的にはね、これ煮込みまくってもう煮詰めていきますからね。そしてザラメも持ってきましたよ。やっぱ煮込みにはザラメですね。ここにね、大根と卵をまた加えます。そうや、七味っていうかね、唐辛子持ってきたんで、そして唐辛子の方ね入れときますね。唐辛子も入れときます。やっぱね、多少の辛みはあった方がいいですからね。3本ぐらい入れときましょう。よいしょよいしょよいしょ。 OK。 よっしゃ。簡単やこれ。もう置くだけ。あとはね、大根とゆで卵とこんにゃく入れるだけですね。よっしゃ。今日の大根は味っ子になります。ミスター味っ子ミスター味っ子。味量がねすごいんですよ。よっしゃ、切っていこう。さあ大根切っていってますよ。大根も味が染みたら美味しいですからね。やっぱり日が落ちてくると寒くなってきますね。よっしゃ。よし、こちらボケちゃってる。大根の方も入れていきますね。めちゃくちゃボケちゃうんだ。よし、入れちゃう。わっちゃオッケー。さあゆで卵も入れていきましょう。こちらのゆで卵はね、もう家で茹でてきました。これゆで卵もうまいのよ。進むからみんなやってみて。これでもね、ぼっかけって神戸の料理らしいですね。初めて全国区でぼっかけってあるのかと思ってました。私だけでしたねそれびっくりやわ。これ卵が綺麗に剥けた時って本当嬉しいですよね。剥けない卵の時本当つらい。身をほとんどね殻に持ってかれちゃいますからね。食べるとこ減るやんか思いながら。美味しそう。これほら綺麗に剥けますよ。見てこれ。おげよしよし。次はゆで卵を入れていきますね。まだグツグツしだしてませんね。大丈夫かな。さあ最後のこいつですね。こんにゃくの方ちぎって、あとは待つだけですね。幸せってなんだっけ。皆さん知ってますよねこれ。脳のあるうちさ
醤油はキッコーマン、キッコーマン。うまそう。このこんにゃくめちゃくちゃ私の中でお気に入りですね。美味しかったこれ。こんにゃくすげえ。よし、こんにゃくも入りました。よし、これでね、あとはボケーっとしとくだけですね。なんて嬉しい料理なんや。今日のワンちゃんたちのご飯はゆずちゃんたちも牛すじ煮込みになりますね。喜んでくれるといいんですけど。あいや、急に風が強くなったんでね、もうパップの方閉めましたね。こんなに風強くなると思いませんでした。っていうかね、山の中だから今日焚き火料理にしてなくてよかったかもしれませんね。あとぼっかけの方ね、つつきながら見ていくだけですね。ボケーっと時間を過ごしていきたいと思います。米くたかな。さっきからね、ちびちびとマッコリの方飲んでますね。マッコリこっちだった。マッコリいただきます。いただきます。もうすでに飲んじゃってますけどね。しかも食べちゃってます。ちょっといただきますね。美味しい。いつでも寝れるわ、もうこの状態。早くできんかな、もう眠いわ。今日はストーブを使って料理の方を作っていきたいと思いますね。楽ちんでいいですよ。煮込むならストーブ。煮詰めるのにね、ストーブじゃちょっと火力が弱いんで火つけることにしましたね。焚き火です。風もねちょっと落ち着いたみたいなんで、
今日逆に風が強くて楽やわ。これ吹かんでうまっあか、だいぶちょっと煮詰まってきたぞこれ。よしよし。でもね、これ焦がさないようにするのがねミソです。ここで焦がしたら最悪。よし、ご飯の方できましたね。もうちょっと煮詰めたいですかね。もう時間もね押しまくってるんで食べていきたいと思います。次さあ、それではね、いただきます。よっしゃ、ついていこう。よし、取ってきますよ。だいぶね煮詰まったりっちゃ煮詰まってるんですよ。でもちょっとトロトロになってほしかったのよね、タレが。よいしょ。よし、これやばすぎる。やばすぎます。大根も食べます。よっしゃ。大根丼。隣の大根丼。よっしゃ。うまそう。卵も入れときましょう。見てこれ、やば。よし、ここにネギを乗せて完成です。よっしゃ。もう早く食べない。冷えちゃう。風がなんせ強いで。さあ、完成しましたね。めちゃくちゃ美味しく出来上がっちゃいますよ。もうパクパク食べましたからね。これ見てるだけじゃ寂しいんですよね。やっぱ口が寂しくなって食べちゃうんですよね、これ。不思議やわ。よし、それではいただいてまいります。いただきます。よし、マッコリをねついでいきましょう。皆さんも本当お疲れ様ですね。この頃ね、っていうか風強いな。この頃私もね悩み事が多くて辛いことも多いですからね。お互い頑張りましょう。いただきます。マッコリうま。よし、食べていきますよ。やばい。さあ、食べちゃいますよ。これ見て、ブルンブルン。めちゃくちゃうまいよこれ。いただきます。めちゃくちゃ柔らかい。最高。ご飯がめちゃくちゃ進む。最高だ。私今回一番驚いたのがね、これです。この味っこの大根ですね。めちゃくちゃうまい。味っこ最高。味が染みてない頃から美味しかったですからね。うまっ。これはね、ほんと丼にして食べたくなっちゃいますね。ぼっかけ丼がうまいのよこれ。最高ですよ。風がやばい。大丈夫かな。ちょっとやばいんじゃねこれ。
閉めて中で食べますね。やばいわ、危ない。これやばいわ。片付けよう。ちょっと中にこもりましょう。危ない。ああ、忙しいわ。米出た。しゃ、オッケー。これで火消しそうで。じゃあ、じゃあ、ほら。やっとね、中の方に閉じこもりましたね。閉めて、風が半端なかった。本当にやっとこれで落ち着いて食べれますね。嬉しい。それがよし、食べていこう。もうどんどん食べていきましょう。あれ、どこ行く？めちゃくちゃ米が進みますね。恐るべしぼっかけ。おかわりだ。よっしゃ、おかわりの方していっちゃいますよ。大根がね、めちゃくちゃ味も染みすぎやな、ちょっとってぐらいね染みてて、またこれご飯を食べさせてくれますね。そして私の好きなゆで卵です。最高ですね。このブヨブヨのところがたまらんですよね。やっぱり筋の美味しいとこですね。たまらん。ひたひたさせてね、これ卵をひたひたとスープに吸わせて、卵の方はねちょっとあれやな、なんか違うな。どうやったらうまくできるのよこれって卵って。大根丼いっちゃいます。いらん。この大根はね染み込みやすいのかな。これ染み込まないぐらいがちょうどいい濃さでしたね。染み込みすぎ、逆にこれ。どうした？ゆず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 めっちゃ嫌がっとる。見えとるか。モグラやったっけ？うちモグラ買っとったっけな。欲しい人。よし、お利口さん。はい、食べてください。あずき。よっしゃ。このテントも治ってよかったです。本当にね。あっから避けてくるんじゃないかとちょっと不安ですが、まあなんとか乗り切れそうなんでね。あの大きいパッチがあってよかったです。本当でっかいパッチ買っとてよかった。
ぼっかけ美味しいでしょうか。匂いつけてる、匂いつけてる。散歩行こうか。おトイレ行って寝ましょう。